も知ってると思うんですけど、1年生のためにメンバー紹介をやりたいと思います。ベース、しおり。ドラム、響き。ギター1人目、なぎと。最後に出たのが去年の秋定なので半年ぶりぐらいになります。やっぱみんなで、ライブできるのは楽しいなって思いながら練習とかもやってたので、1年生にもその楽しさが、伝わったらいいなと思います。1曲目いきます。伝わってます。大丈夫です。